いらなかったかなって思ってたの。昨日目そらしてたし。そんなこと、俺がこの鍵見た時どんなに嬉しかったか。先生、俺覚悟決めてきたんです。先生となら一緒に死んでも構わないって。私、大人も先生も失格だ。今の嬉しいって思っちゃってる。ちゃんとしたのができた。前のキスは強引に押し倒されてしたやつでしたから。あ、そっか、そうだね。何気にあれ俺のファーストキスだったんすよ。え、ごめん。すげえドキドキはしましたけどね。じゃあ今日のやつをファーストに上書きしておいてよ。やばいかも。いい、先生。先生。嫌とかじゃないよ。ないけど、あんまり急ぎすぎなくてもいいかなって。すいません、責めてるわけじゃないんです。でも不安で。俺重いですか？そんなこと言わないで。覚悟を決めるのと死に急ぐことは違うよ。私たちの関係を大事にしたいからこそ慎重にしてるんじゃない。気持ちは夏尾くんと同じだよ。それは疑わないでほしい。先生。え？今向こうの廊下を教頭先生が通ったの。こうすることも俺たちのためなんだってことは分かりました。でもあんまり避けようとしないでください。